ハリー・ワイトの住処の近くまでやってきました。この辺りのはずだよな。トラスマタラの密漁小屋。なんか嫌な叫び声が。なんかいる？醜い化け物め。なになになに。お、なんかすごい音がしてる。ここか。何の音これ。スプーンの音が一定のリズムを刻んでいるような。メッセージか。俺に何かを伝えようとしているのか。スプーンの音。ほんまにスプーンがいっぱいじゃな。何人も何時と食卓を共にせず、何時のさじは何時の口に食物を届けず、鏡の中の何時と相まみえることはあたわず。なるほど、これが呪いか。誰かが取り憑かれてるようだ。レジスはここが呪われた場所だと言っていた。偶然ではなさそうだ。調べてみよう。なんかあれじゃな、急にバーンとか出てきそうで。散らかり放題だな。ここを徹底的に探さなければ、ワイトの唾液が必要だ。早速なんか発見。すごい執着だ。このワイトは根っからの収集家だな。スプーンか、少し古いがありふれたものだ。見事なスプーンだな。職人技だ。裕福な家庭の食卓を彩った品だろう。かゆうまみたいな日記じゃな。かわいそうに自分が怪物に変わっていくのを感じて日記に記録していたのか。痛ましいな。スプーンがいっぱい。鏡。割れた鏡。まるで自分の姿を見たくないあまりにあったようだ。日記の主は怪物か。呪われたんかな。怪物に変わったとか。なんかうめき声が聞こえるけど。何時の筋は何時の口に食物を届けず、ここに住む怪物は言葉通りの意味に理解したようだ。永久にそんなスプーンを探しているんだろう。どうしたら、なんか口が変な変異遠く取るとか、そんな感じかな。このスプーンはさっきのと同じ普通のものだ。スプーンの鍵。飾りには説明書きがある。このワイトの収集癖は本物だな。すごい執着だ。このワイトは根っからの収集家だな。何人も何時と食卓を共にせず、何時のさじは何時の口に食物を届けず、鏡の中の何時と相まみえることはあたわず。人骨。望んでここに来たようには見えない。これも呪いと関係があるのか。何人も何時と食卓を共にせず、意味は通じるな。右腕が噛みちぎられ、歯はすべて折られている。誰かが無理やり食べさせようとした。こっちは？首の骨が折れ、頭蓋骨の側頭部に亀裂がある。何か重いもので頭を殴られたようだ。爪痕や歯型は見られない。おそらく窒息した。
メインクエスト、なんかサイドクエストになっとるな。主人にスプーンについて尋ねる。マレーネド・トラスタマラ。この木のスプーンには女の名前が刻まれている。ロマンチックだな。地下があるんか。確かにワイトの巣に見える。少し変わっているのは間違いない。どこかに大釜があるはずだ。スプーンか。少し古いがありふれたもんだ。どっち優先した方がええんかな。サイドクエストはまあまあ後でいっか。探していた大釜だ。ここのワイトはあまり綺麗好きではないようだな。食卓は整えられている。ここに住むワイトが何かの宴の準備をしていたようだ。ここに住み着くワイトは確実に呪いの影響を受けているようだ。そして必死でそれを解こうとしている。ここにもスプーンが。さっきのと同じ普通のものだ。あいにく大釜は空だ。レジスは調合物を必要としている。空の釜からは何も手に入らない。ワイトが戻ってくるまで隠れて待つしかない。大釜を覗ける場所を見つける必要があるな。まあいろいろ調べてみよう。すごい執着だ。このワイトは根っからの収集家だな。山のようにある。ワイトは長年かけて集めたようだな。これは鍵がかかってるんか。姿を隠す。スプーンか。少し古いがありふれたもんだ。どこに隠れて待ちゃえんだろう。ここにもスプーンが。さっきのと同じ普通のものだ。これか。これがワイト。見つかった。呪いを解いてみる。おお、不気味な視点。お前を助けたいんだ。大丈夫。壁に書かれた呪いの言葉を読んだ。特に影響がありそうだ。どうどう。
ここに人を連れてきて、一緒に食卓に着くよう頼んだんだな。よし、俺がその役をやって、望んで食卓に着く。椅子に座れってか。これだけあればいい。さあ、俺が相手をしてやろう。正しい答えを見つけなければ、呪いの言葉は何人も何時と食卓を共にせず、何時のさじは何時の口に食物を届けず、鏡の中の何時と相まみえることはあたわずだったな。何年も正しいスプーンを探し続けていたんだが、呪いとは厄介な。それを解く鍵は自分のスプーンでは食べられないということだ。だからスプーンは交換だ。大丈夫か？間違ってないか？食うのか？方法が違ったか？何か見落としてるのか？いいか、ゆっくり立ち上がる。もう一度調べてみる。すぐ戻るから、すぐ。ダメか。失敗だ。君の悪いものを食べただけ損した。少なくともレイジスが必要な情報があるそのものだ。ワイトにしてやれることは何もない。奴にガラクタの上でワイトを倒さねばならない。ああ、方法違ったか。なんだこいつ、強えぞ。回転に失敗した。レジスに頼まれたものを持って帰れそうだ。うん、ちょっと助けたいね。やり直してみようかな。助けたいんで思います。スプーンを使わずに食べてみよう。これじゃな。スプーンは使えない。いや、それではダメだ。お前は正しいスプーンを探し続けたのだ。そんなものはなかった。スプーンを使わずに食べるしかない。スプーンに執着しちゃダメなんか。さあ、目を開けろ。自分の姿をよく見る。お、大丈夫か。対処はうまくいったようだ。思った通りではなかったが、ワイトがどうなったか確かめよう。強烈な匂いのおかげで探すのは簡単そうだ。ん？外？外行ったっぽいな。邪魔するな、調査の。
っちか。ホワイトはどうなったかな。姫？誰は加えない。タオル、タオル、なくちゃ。ばあさん。安全な場所へ行こう。あ、自分の家か。俺は彼女の手を取りここへ連れてきた。ここ以外に思いつかなくてな。正しい行いです。ここならすぐに元気になるでしょう。ご心配なく、すべて手配しここで安全に保護いたします。時期に回復するでしょう。彼女は100年以上何も食べていなかった。そう簡単には回復すまい。それはなぜそんなことに。来る途中で話をしてくれた。名前はマレーネ。かつてはとても美しく誇り高いトラスタマラ家の相続人だった。ある夜、施しを求めた物乞いが門にやってきた。その物乞いはボールとスプーンを手に持ち、柵の外に座って待ったそうだ。とあるしきたりを聞いたことがあります。そのような来客が飢え死にしないよう食べ物を与える義務があるとか。それを無視すれば大きな災いがその身に降りかかると。マレーネは古いしきたりなど気にも留めなかった。物乞いに何かをあげるくらいなら犬にご馳走の残りをやる方がマシだと追い払ったんだ。すると物乞いはスプーンを折り、呪いをかけた。美しい彼女が二度と鏡で自分を見れなくなるようにと。ご馳走が大好きな彼女と一緒に座り、夕食を食べたがる者はいなくなるだろうと。そしてパンくずすら分けなかったそのさもしい心に対して、二度と空腹を満たすためのスプーンを見つけることはないだろうと。厳しい罰ですね。きっと呪いは簡単には解けなかったでしょう。呪いの言葉というのは巧妙だ。どうにかしてほころびを探し出す必要が。マレーネは数十年呪いを解く方法を探してきた。ワイトにされた彼女はスプーンを盗んで人々を家におびき寄せ、一緒に食事を取ろうとした。だがうまくいかなかった。ではどうやって。誰かが自らの意思で食卓を共にせねばならなかった。スプーンを使わずに食べ、鏡に映る姿を。複雑な呪いの解決法は得てして単純なものだ。だがワイトになったら喜んで一緒に食事する人間を見つけるのは難しいだろう。そうでしょうね。ですがその件が解決して何よりです。どうかご心配なく、彼女はここなら安全です。ありがとう。そろそろ仕事に戻らないと。また後でな。レベルアップ。話せる。ありがとう。おいしい。なんておいしいの。どういたしまして。どこ乗る。上か。なんか作っとるな。友人の手からいい出汁が取れそうか。うん、笑えない冗談だな。我々は共食いなどしない。あの手から組織の一部を取り出しておいた。共鳴水の材料としては十分なはずだ。残った部分はどうしたんだ。掟に従って燃やした。カラスが知らせてくれたぞ。必要な材料を手に入れたそうだな。役に立つ生き物だな。よく使ってるのか。あまりこき使わないよう気をつけている。だが役に立つ。さっきのようにもしもの場合に駆けつけられるよう見張らせるだけでもな。助けは無用だったが気遣いには感謝する。
共鳴水の完成にはまだ時間がかかりそうか。最後の材料があると言ってたが、何だったんだ。それについては残念ながらいささか困難でね。誰かの記憶を呼び出す薬を作るには成分として記憶の持ち主と同じ種族の血液を加える必要がある。何も問題はなさそうだ。力になってくれそうな上級吸血鬼が一人いる。そうだろう、レジス。すまないが、それほど簡単な話ではない。お前がいない間に全力を尽くして代わりの成分を探したが、探し当てることができなかった。よくわからないな。何が問題なんだ。お前の血を少しくれればいいじゃないか。その血液は活性状態でなければならない。当然知っているだろうが、上級吸血鬼は外形を変えることができる。肉体が変化するとき、血液の成分もまた変化するのだ。複雑な話だが、一言でまとめれば、私自身の精神と肉体を興奮状態にしなければならない。要は、錯乱し、凶暴になるわけだ。非常に極めて危険なことだ。危険？なぜだ？自我を失うわけじゃないだろう。ああ、だが極度に興奮し、劇場に支配される。それを制御する難しさはお前の方が知っているはずだ。激怒した吸血鬼と対峙した経験があればわかるが、近くにいる者はとてつもない危険にさらされる。どう対処するつもりだ。お前が襲いかかってくるのは勘弁してほしい。それはお互い様だ。だが心配はいらない。じっくりと考え抜いた計画だ。詳しくは今から話す。わかった。それでこれから何をするんだ。テシャムムナへ行く。古代の吸血鬼の住処だ。そこに空中に襲いに来るだろう。怪物どもを殺せ。おびただしい血が流れるはずだ。それだけ多くの血の匂いが立ち込めれば、私は正気を失い凶暴化する。テシャムムナ、どんなところだ。普通のための拷問専用の部屋がある。遠い昔、我々がこの世界に来たばかりの頃、カグマーという名の仲間が人の血の味を覚え狂乱した。一晩で村中の人間の血を飲み干してしまうほどだった。そのせいで種族全体が危機にさらされた。恐怖した民衆がやがて我々を狩り始めたのだ。雇われた魔術師やウィッチャーが我が種族を追い詰めた。問題か？殺される恐れなどないだろう。ああ、だが面倒だ。例えが悪いが、辺りを飛び回る蚊を殺すのが楽しかったことがあるか。他の吸血鬼たちはカグマを捕らえ、罰を与える必要があると判断したのだ。そのため、テシャム村の地下迷路に拷問部屋が作られた。その中には、銀、ダルビナイト、隕石鉱の合金でできた特殊な檻が作られた。カグマは捕らえられ、その檻に入れられた。200年の間、その中で過ごし、怒りのために何度も我を失いながら逃げ出すことはできなかった。つまり私が激高しても、檻が耐えられることは証明済みだ。グズグズしても仕方ない。テシャムムナに案内してくれ。その前に、最後に一つ。なんだ？何を飲んだ？血液だ。カラスの最後の贈り物さ。それにサングリウムも飲んでおいた。嗅覚を鋭くする水薬だ。今の私には一滴の血から桶一杯分の血の匂いが感じられる。どうかしてる。依存症が再発するぞ。私のために怒ってくれて嬉しいよ、ゲラルト。だが落ち着け。こうするほかなかった。ちょっと怖いな。とにかく祭は投げられた。テシャム村へ向かおう。もうすでに頭が揺さぶられるようで、お前の匂いが我が食欲をそそるな。ああ、怖くなってきたよ。ここがテシャム村か。着いたぞ。生贄の儀式のための苦悶と苦痛の部屋はこの地下にある。何をするか分かっているのか。そう願いたい。早く行かないか。
遅れればその分だけ力の制御が難しくなる。お前を襲うことだけはどうしても避けたいのだ。先導してくれ。もう誰か死んどるぞ。スカーバーだ。餌場に近いということか。ああ、危険な場所だと言っただろう。ああ、この壁の向こうが古代の吸血鬼の地下迷宮か。近代のものはたくさん見てきたが、こんなものは初めてだ。それは光栄だな。お前ほどの豊富な経験を持つ男に初めての体験をさせることができると。さあ、開くぞ。どうなってる？招かれざる客を遠ざける古代の技術。鍵の掛け金を外す仕組みは上級吸血鬼の血液にしか反応しないように作られている。精巧な仕組みだ。吸血鬼の隠れ家は砦のように守られているわけか。トゥさんはお前の仲間たちにとって大事な土地だったんだな。今に至るまでずっとそうだ。天体の業で我々の世界がこの世界とつながったのは他でもないこの土地だけだ。ここは我々が初めて降り立った場所なのだ。犠牲者は臓物を抜き取られているが、腸が完全に引きずり出されている。スカーバーがこの死体をかじったようだな。それも何度も。行くか。もう勝手に火がついたぞ。ん？なんで俺松明なんか持っとん？勝手に装備された。うん、弱いな。これも弱い。なんかいろいろ本とかあるな。人間の飼育と管理なんて本だ。作者は人間の繁殖と飼育を行い、その行動を長年にわたって観察してきた。倫理的な問題があるのは確かだが、詳細な研究所としての価値は疑いようがない。ここには邪悪な気配がする。死の匂いが漂っている。そうだ、多くの命がここで奪われたからな。うわぁ、このきしみ音が不気味じゃ。うわ、嫌な音。岩に記号が刻まれている。その上から血がかかったようだ。何か意味があるのか。それらは紋章だ。それぞれ人間の言葉で、そうだな、部族とでも呼ぶ集団を表す。天体の号の後、世界各地に散らばってしまった。祖先は我々の羊を忘れないためにここに刻みつけたんだ。じゃあこれはどの部族のものだ？ガラシャン。私とデトラフの部族だ。この土地に残った者たちだ。うん、お前たちは奇妙な本を集めたようだな。ああ、まあ私は読んでいないかな。テシャの村の仮面。敵を倒すと体力を回復する。
ほう、すごいな。じゃあこれはどの部族のものだ。あ、また。ガラシャン。私とデタラフの部族だ。この土地に残った者たちだ。牢屋？誰よりも。この不名誉な部分だ。許されるなら過去の亡霊をわざわざ起こすのはやめておきたいな。じゃあこれはどの部族のものだ。ガラシャン。私とデタラフの部族だ。この土地に残った者たちだ。もう同じセリフ喋るのやめてほしいな。この印はアムラン、危険を冒して海を渡った者たちだ。この印は何だ。ズデットの紋章だ。青色山脈を越えて東へ向かった者たちだ。この印はアムラン、危険を冒して海を渡った者たちだ。うん、何の音？じゃあこれはどの部族のものか。ガラシャン。私とデトラフの部族だ。もういいか、知る調べに残った者たちだ。テシャムムーナの固定いっぱい印があるな。あれが檻か。吸血鬼は一人じゃなかった。なんというか、祖先はあまり人道主義に馴染みがなかった。カグマーが最も苦しむ罰を考えた挙句、血の匂いに包まれながら血を味わえないという責め苦を考え出した。そこでここに人間を連れてきて少しずつ血を流すようにしたのだ。カグマーは苦しみのあまり大声で叫んで暴れ、人間たちは血を失ってじわじわと死んでいった。物のように扱われたんだな。過去に戻れたら、考えずにいられたら、そう思う。だが、どちらも無理だ。同胞の罪を恥じるのが精一杯さ。気にするな。お前はその場にいなかった。それより、俺たち。餌を用意したから置いてきてくれ。穴の入り口に置くのが一番だ。そうすれば効率よく匂いが広がる。穴の入り口に餌を置け。怪物どもはすぐに匂いを嗅ぎつけて集まった。どうやって穴がここまで通じたか想像すると背筋が凍る。自然の法則というものだ。刺繍が立ち込める場所に惹かれて四季が集まってきた。ここか。これは何だろうな。なんか調べられそうだけど、調べられんな。ここにも置けるはずだけど、アードか。アードじゃねえ、アクシーじゃねえ、アード。三つ終わった。あと一つだ。うまくいくと思うか。心からそう願ってる。その肉の匂いは強烈で、ノビグラドまで届く。
起きましたよと。準備 OK だな。よし、餌を置いたぞ。次は私は檻に入る。外から閉じ込めてくれ。檻の金属がキレイと変身する力を封じ込めるようにできている。脱出する気はないと思っていたが、ひどい苦痛を味わい逃れることしか考えられなくなるはずだ。自分でも何をするかわからない。頭は匂いを嗅ぎつけたはずだ。それにすでに目が回った。血のせいだ。吸血鬼として知恵の渇望を経験したことがなければこの辛さは想像もつくない。おお、合言葉を決めておかないか。お前がこれ以上は耐えられないという時の合図だ。合図を送ったら何をしてるのか。さあ、まあ落ち着かせし、デジスが血の匂いを嗅いだ。どんどん来る。待ってろ、出してやる。もう少しだけ耐えてくれ。あと数時間で血は乾く。匂いに悩むから。今出してやる。その状態では作れないだろう。やり方を教えろ。俺が手伝おう。あ、戻ってきたか。ああ、化け物の気分はどうだ。アイデアを取りたかったな。健康には程遠いし、完全に回復するにはまだまだ時間がかかる。だがおかげさまで少しはマシだ。あんなことになるとは思わなかった。なぜ黙っていた。必要がなかったからだ。いや、あった。もしお前が自らを苦痛にさらすつもりだと知っていたら。だとしたら何だ。他の方法を探そうとした。私は他の方法を選んでほしくなかった。そのことは考えなかった。考えなかった。あれほどの苦痛を自らに与えたいと思う者などいないと思っていたからだ。その点では吸血鬼も人間も同じはずだ。言っただろう。あの苦痛は受けた恩の代償だ。デトラフへの大きな借りを返すためだ。もう一度やれと言われても迷わずやるさ。共鳴水が完成したぞ。製法通りだな。素材の比率を守り決められた時間で調合したか。重要なことなんだ。ゲラルト、小さな間違いでも大変な危険を呼ぶ。
ウッチャも例外じゃない。安心しろ、霊薬の調合経験は豊富だ。それならいい。では始めようか。何が始まるん結局。記憶をなんか見ることができるんか。失礼。すぐに終わるよ。順番が違うのではないか。ですが伯爵、ご理解を。もうすぐ大事な会。そこの方、あなたが次だった。おかけなさいな。こちらの紳士が先だった。どかないとんじゃげず。人間として溶け込んどるな。彼に席を譲るように命じたときは傑作だったな。あの顔、君が見られなくて残念だ。無礼者を成敗してやったな、デトラフ。ごめん、カードの文字が読めんかった。それで母は粉引き状を買うべきだと言うんだ。だけどまあ、友人たちに聞かせる話のネタにはなる。すまない。え？なぜ？やっと目が覚めたか。罠にかかったリスのようにもがいていたぞ。断末魔の苦しみかと思った。あのまま死んでしまうかと。気分は最悪だが、目的は果たせた。何を見たんだ。ドラクロアはかなり悲惨な死を遂げていた。どうやら彼はデトラフの死体を切り刻んだ。ひとしきり怒り狂った後、冷静に戻って深く後悔していた。友人を殺めた手を自ら切り落とそうとな。ほう、興味深い。私の知るデトラフならありえない話だ。他に何か見えたか。ある場面でドラクロアがデトラフに何というか親切にしていた。あれが友情の始まりかもしれない。なぜ曖昧なんだ。それほど特別な行為でもなかったからだ。ごく普通の日常的なやり取りだ。強い感情を伴う場面が見えるはずなのに。彼は後にドラクロアを殺した。その場面がデトラフの記憶に強烈に焼き付いたとしても不思議じゃない。友情を築いた相手を殺せば必ず強烈な感情を巻き起こす。吸血鬼も人間も変わりはない。他に何か見えたか。あるものが2回も出てきた。靴磨きだ。デトラフはそこで初めて
ドラクロワに出会ったらしい。そして彼を殺した後もそこを訪れた。奇妙だな。屋台は港地区のどこかにあった。靴磨きの少年はデトラフと知り合いのようだった。うん、ますます奇妙だな。その小僧に話を聞いてみてもいい。あまり大した収穫は期待できない。唯一の手がかりだ。彼と話してみる。お前も来るか。悪いが一緒には行けない。まだ遠出ができるほど体力が戻ってない。そうだな。休んでおけ。何か分かり次第戻ってくる。ん？クエスト完了か？働く子供とおもちゃ屋さん、ボーグレール港。72か。ではまたレベルの低いサイドクエストをこなしていこうと思います。